おはようございます。シネマトグラファーの大畑です。今回はダヴィンチリゾルブエディットページ動画編集の Tips を紹介したいと思います。映像と音のリンクのオンオフをコントロールするというものなんですが、これにはいくつかのアプローチがあります。編集中に何度も繰り返す動作なので、覚えておくと作業の効率が確実に上がるかなと思います。3つの方法が大きくあるんですけども、一番スタンダードのやり方としては、このタイムラインの上にあるこのリンク選択っていうアイコンをオフにすると映像と音声のトラックは別々に分離して、オンにすると映像と音声のトラックがクリップごとにリンクされた状態になって操作ができるっていう、これが一つ目のやり方ですね。で、続いてのやり方としては、例えばこのクリップは1つの映像に対して4つの音声のトラックがついてるクリップなんですけども、このクリップだけリンクを解除したいと思ったら、やり方としてはサブクリックをしてもらって、一番下にクリップをリンクっていう項目があるんですね。で、そこを今オンになっているものをオフにすると、これでリンクが外れた状態になります。4つの音声と1つの映像のクリップが別々に操作できるようになるって感じですね。ショートカットとしてはオプションコマンド L って押すと、こうやって復帰することができます。バラしたり復帰したりっていうことができますね。で、これは結構知られてるとこなんですけど、あんまり知られてない Tips が一つあって、これ一回やるごとにこう選択してショートカットをして、でまたリンクを復帰してっていう作業が発生するじゃないですか。それをショートカットを使わずにサクサクやる方法っていうのがあって、どうやるかっていうと、オプションを押します。オプションを押してもう一回選択してみると、これで個別に選択できるようになるんですね。で、どういうことができるかっていうと、例えばオプションを押しながらこのトラックだけをこう縮める。そうすると、あの音声のトラックだけ今短くなったんですけど、リンクは今残ってる状態なんですよ、っていうことができるようになったりもします。で、例えばブレードツール、カミソリのツールにしてオプションを押しながら切れ目を入れると、また同じようなことができます。で、この場合はブレードツールで切り分けたこっちの方はリンクが外れて、こっちの方があのリンクが残ってる状態っていう感じになりますね。そんなこともできるようになります。という感じで、このオプションに関しては覚えると YouTube などカット点が多い編集とかでかなり重宝する Tips かなと思います。